ただいま。おい。なんでお前がいるの？いや、暇だからって理由になってなくない？俺、お前のこと嫌いなんだけど。何すんだよ。触んな。うん。嫌だから。気持ち悪い。幼馴染だから何？ただ、生まれた時にたまたま家は隣だっただけじゃん。それが何？つまんない男になった。で、あんまさ、無益なこと喋りたくないんだよね。お前相手に喋ることなんてないから。出てけ。これに懲りたらな。ここは俺の家だ。あんたの家じゃなくて、あんたの親の家でしょ。へりくつ言うな。なんだよ、その手に持ってんの。寝袋。なんで寝袋？親と喧嘩したから。家出してきた。なるほどな。それでうちに逃げ込んできたのか。うちは便利屋じゃねえんだぞ。でもよかったじゃねえか。寝袋あんだろう。それ持って、公園でもどこでも行ってこいよ。じゃな。今夜は雨らしいから、気をつけろよ。おい。お前、本当に何してんの？言われた通り、公園で野宿してた。雨、お前見えないの？そういうタイプ？家帰りたくないから。マジでめんどくさいガキだな。反抗期にも程があんだろ。え？あ、いや、別に心配して見に来たってわけじゃん。ただ、お前んちの親から連絡があったんだよ。お前が帰ってこないって。んで、俺もうっかり公園で泊まったらとか適当なこと言っちまったから、そのまま鵜呑みにされて死なれてても後味悪いなって。だから心配はしてねえって。俺、お前のこと嫌いだから。あ？昔は、私のこと大好きだったくせ。いつの話持ち出してんだよ。このまま水たまりの中につけてやろうか。確かに、お前の後ろばっかひっついてる時期はあったな。
それが何？お前は、俺のこと勝手に置いてったじゃん。なんでもねえよ。なんでもない。こんな公園で寝てるから、幻聴でも聞こえるようになったんじゃねえの？知らないの？お前ここがいわくつきの公園だって。昔、30人くらいの女性がここで一気に首吊り自殺したらしいぜ。ああ、ちょうどお前が今寝てるところあたりだったかな。嘘に決まってんだろ。バーカ。ん？あんたがこんな喋ってるの久々に見た。うるさいな。一対一だったら、まあ、それなりに話すしかないだろ。はあ、まあ、とりあえず、俺んち来たら、もういいよ。さすがにこの雨の中もうほっとけないし、家帰りたくないんだろ。おばさんには俺から連絡しとくから。たく、この親不孝娘。さっさと寝袋しまって、お前が俺についてこい。ただいまー。ああ、お前そのままシャワー行ってこいよ。なんか汚ねえし、くせえから。うん。いいよ、行ってこい。ちょっと疲れた。ああ、おい、その格好で座んなよ。お前さ、そういうとこ昔と変わってないな。どういうとこ？デリカシーがないとこ。なんでお前が学年中の男からモテるのか、理解しがたいな。美人だから？黙れ。調子乗んな。たまたま生まれ持ったものが良かっただけだろ。そんなもんで人と張り合ってんじゃねえよ、バーグ。あ？ひどい。ふん。口が悪くて結構。別に、お前に好かれたいなんて思ってないから。あ。お前に好かれたいなんて。思ってないから。いいからシャワー行ってこいよ。めんどくさいな。ああ。うん。いいお湯加減だった。そりゃよかったな。ああ。うん、そうだな。あ？おう。何してるのって。もう寝るに決まってんじゃん。何？お前寝袋持ってんだから、勝手にそっちで寝てろよ。あっ！何勝手に入ってきてんだ。寝袋汚れちゃったし。穴開いたって。なあ、お前これどうやったらこんなでかい穴開くの？木の枝に引っ掛けた。お前どこで寝ようとしてたんだよ。まったく。
あんまし動かないでくれるか。あのさ、お前、この意味わかってんの？いくら幼馴染とはいえ、年頃の男と女が同じ布団で寝るなんてありえねえぞ。お前さ、俺のこと舐めすぎなんだよ。どうせ、俺のこと何も喋らない陰キャだって思ってんだろ。そりゃお前からしたら、幼馴染なんて都合がいいよな。いいように自分の道具として利用したいだけなんだろ。お前は俺のこと、何とも思ってなかったんだろ。だったら、お前には痛い目合わせてやるよ。何してるのって。スイッチ入った。お前の、そのおちゃらけた笑顔ムカつくんだよ。お前ばっか、いろんな奴と仲良くなって。一軍の仲間入りってか。たくさん青春して、彼氏作って、俺とは住む世界が違くなってくもんな。そんなことない。じゃあ、俺のことどう思ってんのか言ってみろよ。言ってみろよ。学年中の人気者も、こうやって手首締め上げちまえばとってことないな。ただの偏差値の低いバカ女。美人だから？私は可愛いから？関係ないって。お前のそのおごり高ぶった態度。俺がしつけして直してやるよ。耳くすぐったいなぁ。くすぐったいか。声出そうだろう。いいんだよ。いつも無口な俺に、腹から声出せとか、そういうこと言ってんじゃん。お前こそ抑えてないで腹から声出せよ。いいんじゃない？別に俺の親にバレたって。誰にバレたっていいよ。いいからお前、いい子ちゃんの仮面かぶってないで、全部出せよ。ああ。じゃあ次。ここの、首筋から、肩、腕、腰ときて、そうだな。この下腹のあたりを押してみようか。苦しいような、圧迫されるような、どこか気持ちいいような、変な感じがするような。お前から布団に入ってきたんだ。文句言うなよ。ぐー。
よしよし。いい声出るじゃん。なんでお前、そんなぐったりした顔してんの？ほらよ、手首解放してあげる。よかったね。ん？なんでこんなこと？別に。お前のことが気に食わなかったから。ただそれだけだ。だから、ただの嫉妬だよ。お前は、俺のことなんて見向きもせずに、いろんな奴と仲良くして、かっこいい男に囲まれてるから、むしゃくしゃしただけだ。お前なんて嫌いだ？嫌いだ嫌いだ嫌いだ！一番いい男を見抜けないお前なんて嫌いだ。それがわかったら、さっさとあっち行って寝ろバカ。もう、ストレスの発散はしたからよ。で、ああ、お前、おい、おい、あっち行けって言ったよな。寝てるのか？この状況で。寝たふりか？おい。おい。起きろよ。そういや、こいつそうだった。一回寝ると全く目を覚まさない。小さい頃から変わってないな。ああ。じゃあ、もういいよ。俺があっちで寝るから。あ。この手なんだ？なんで？お前が俺の手握ってんだよ。意味わかんねえもう。お前何なんだ？これ以上、俺のこと好きにさせんなよ。かわいい寝顔しやがって。どうせ、明日の朝起きたら、私の寝顔可愛かったでしょ、とか言うんだろうな。調子のんなっての。お前が美人とかもてはやされてるのめっちゃムカつく。俺は周りが気づく前から、ちっちゃい頃から知ってたっての。まあ、いつもの神々うるさいお前よりいいか。よしよし。よしよし。寝てる間だけ、特別だからな。明日起きたら、こんなに甘
くしてやらないから。よしよし。よし。よし。じゃあ、今夜は一緒に寝ようか。手を離さなかった。お前が悪いんだからな。